通報は独特なのか、チェーンの音がね聞こえるんですよ。チェーン交換した時、これ僕前回ねチェーン交換した時なんか異音がするなとか思ってたんですけど、まあ言ったらメカノイズっていうんですかね。こうブーンって走っててね、ちょっと足開いたらねシャーってねメカノイズが聞こえるの。ボイーンってね聞こえるんですよ。こう聞こえますかね、これわかるかな。